その塩道の上だけ上に道路があります。屈折型のスラン管があるのが珍しい。3つ踏切が並んでいるのが珍しい。近くには駅があります。上にも道路と電車が通っています。駅を通過する列車が来ました。列車進行方向式がついているのが珍しい。